だけ。いやこれ絶対交尾ですって。めっちゃ髪似てる。これやろうとしてませんこれ。さっきからめっちゃ追いかけていくねん他のやつを。これいやこの子だけ。いやこれ絶対交尾ですって。いやいやどう見てもそうでしょ。あ、そういうこと？はい。本当に気まずいじゃん。さっき子供にもさ、はなんかめっちゃガラス越しに一生懸命こうコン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 してたんやけど、振り返ったちょっと困ってるんやけどみたいな。可愛いっすね。可愛い。不動産売却相談はリリーホームまで。